こんにちは、粟田洋介です。たまに立体作品を見た時に、これは絵を描く人が作ったんじゃないかななんて思う時ってありませんか？そしてそれが実際に画家が作ったものだったりするんですよね。今回の動画は画家の立体作品と題して、立体作品を見たり作ったりするヒントになればいいなぁと思うんですが、私自身がこのトピック単に面白いと思ったので、今回はちょっと立体作品を作りながら画家が作る立体作品についてお話ししたいと思います。今回材料にしようと思っているのはオリーブの木です。実は15年ぐらい前に植えた木なんですが、去年枯れてしまいました。うちの猫たちも木登りをしたりしたんですが、それ以外にも15年間、植物なんですが、私にとっては家族のような思い入れのある木でした。枯れ木のまま1年ぐらい放っておいたんですが、先月切り倒しました。それで今こんな感じで置いてあるんですが、昨日どんな風に作ろうかなとかって考えながら木を切りました。ノコギリで切ったり、ハサミで切ったり、斧で割ったり、こんな感じでいくつかのパーツを小さく切ってみました。切る時になんとなくどんな感じにしようかなっていうのがあったので、ちょっとこれを組み立てて形をちょっと作っていこうと思います。立体作品を作るときはどの角度から見ても面白くなるように作ります。なので私が立体作品を作るときは全ての角度を見ながら作ります。そして立体作品を見るときもあらゆる角度で見ます。美術館にある彫刻もいつも一周して全部の角度から見るようにしています。でもそういうことだけじゃなくて、立体作品を作る人の目って三次元的にものを見る目がすごく優れてると私は思います。そういう意味での優れた感覚って私は持ってないんですよね。学生の時にいつも私の作品を見て指摘してくる人がいました。その人は彫刻を専攻している学生で、立体のリアルな SF みたいな感じのものを作る人でしたが、平面的な作品を見ても多分見る感覚っていうのが違かったんだと思います。いつも指摘されてて、言っている意味は分かったんですけど、感覚的に見る目を私は持っていませんでした。作品作りをするときはいつもそのことを考えてたんですが、ある時そんなもんどうでもいいやと思うようになりました。その人が言っていることは正しいんですけど、その人の世界観と私が作りたい世界観っていうのは多分違うと思うんですよね。そしてその人の作る面白さっていうのは私が作る面白さっていうのとはまた別のものだと思っています。立体作る人っていうのはすっごい空間的だったり立体的な視点っていうのがすごく優れているんじゃないかと思います。そういったことを考えて立体作品を見ていくとすごく面白いんじゃないかと思うし、立体作品を作る時もそういうことを考えていくと素晴らしいものが作れるんじゃないかと思います。ただ立体作品を作る人、平面作品を作る人といってもいろいろな作家さんがいて一人一人個性が違うと思います。なのでそういった答えも一つじゃなくて、これは一つの例え話に過ぎません。立体とか平面とか言ってもいろいろな答えがあるんですね。この木で猫を作ろうと思ってるんですが、今猫の足の部分を作っています。入らないので穴を大きくします。穴を開けて足をはめ込んでいるんですけど、ちょっと太すぎるので木の枝を少し削っていきます。こんな感じで足を作りましたが、接着剤できっちりくっつけます。これで安定するかな。今度はここに頭をつけます。これだ。これを頭にします。こんな感じがいいかな。ここをね、どうやってつけようかな。ここに穴を開けてネジで留めようと思います。尖ってて危ないんで。ある程度整えるんですけど、あんまり整えないで、この木の原型が残るようにわざと整えるのはこの程度にして、こんな感じがいいかな。
これをネジで留めます。こんな感じがいいかな。ここにちょっと接着剤をつけて、ここに尻尾をつけます。この辺がいいな。この辺がいいですね。猫耳をつけようと思うんだけど、どうやろうかな。ハサミで切ったところをさらにカッターで削っていきます。耳の形をヤスリで整えていきます。実はここの接着が結構手こずって、後でこの接着部を削ったりしながらちょっとひと手間をかけました。昨日こんな感じで木をくっつけ合わせて猫の形を作りました。この耳はこの接着剤でくっつけたんですが、しっかり乾いて固まっています。そして耳以外はほとんど削ったりしないで、ノコギリで切ったりハサミでちょん切ったり、そんな感じで作りました。ここからもう削ったりはしないで、この木の感じを残していきたいと思います。そしてここに着色していきます。そして最後は顔に絵を描くんですが、こういったことが画家の作る立体作品って感じなんじゃないかと思います。というか画家が作る立体作品とかは別に決まった定義とかはなくて、私が勝手に言っていることなんです。でも結構これに当てはまる人たちがいて、そういう風に思って見ていくと結構面白かったりします。私の言う画家の作る立体作品っていうのは、絵を描くことが前提で作られていて、そして絵を描くことによって完成させられているような感じの立体作品っていうことなんです。そんなわけでここに着色していこうと思います。ジェルメディウムに茶色をちょっと混ぜます。木の皮の色が濃くなっている部分と色の薄い年輪が見えている部分ですね。その部分の色合いをうまく出していきたいんですが、とりあえず同じ色で全体を塗っていきます。とりあえず全面に茶色で塗りました。乾いたら模様を入れたり面白い顔に描こうと思うんですが、平面的に描こうと思っています。そして今日はもう遅いので、続きはまた明日になれば絵の具が乾いているはずです。私が画家が作る立体作品という言葉を聞いたのは後にも先にも1回だけです。昔 NHK で日曜美術館っていう番組をやっていました。そしてそれがいつだったのか、どのアーティストのことだか全く覚えてないんですけど、ある画家が立体作品も作っていて、そのことについてその番組の解説者の方がちょっと言葉を忘れちゃったんですけど、これは典型的な画家が作った立体作品みたいなことを言ったんですよね。その時そういう見方もあるのかと私は思いました。それがきっかけで、たまにそんな感じの立体作品を見ると絵を描く人が作ったのかななんて思うようになりました。それは立体なんですけど、形っていうよりもそこに絵付けをしてあることによって作品が完成されてるみたいな感じなんですよね。今回私が作っているものも形自体こだわってるんですけど、例えば顔とか模様とかを絵付けすることを前提で作っています。さっきも言ったように、全ての絵を描く人がそういう感じで立体作品を作るとは限りません。そんなわけで、明日続きの着色、そして絵付けをして仕上げようと思うんですけど、もう早く描きたくて楽しみで仕方がありません。一晩明けて絵の具が乾いています。ジェルメディウムを使うとベトベトしてなかなか乾かないっていうことがあるんですよね。それで今もベトベトっていうか、なんかくっつくわけじゃないんだけど、なんか滑らないような手触りです。ジェルメディウムっていうのはアクリル樹脂なので、それは多分アクリル樹脂の手触りなんだと思います。
ではなぜジェルメディウムを混ぜたかっていうと、このジェルメディウムが定着剤となり、絵が描きやすくなるからです。だからこれかなり描きやすい状態になっていると思います。そして描きやすい状態になっているところで、模様をつけたり顔を描いて仕上げていこうと思います。この色にちょっとだけ紫を足して、こういうところを削ってくぼみをつけるんじゃなくて、色を塗るっていうところも絵の立体作品って感じですね。この猫の模様がどんなになってたか見ようと思ってうちの猫を探したんですけど、こういう時に限って見つからないんですよね。今になって来てくれましたね。今度はここに別の茶色を入れていきます。この木の色に近いと目立たないのでどうしようかな。とりあえずマジェンタ、白、イエローオーカー、バーントエンバーなどを入れて色を作りました。目を入れて、あとはヒゲとか、もうちょっとだけ細かいところを入れて完成させていきます。そのもうちょっとっていうのは、この木を切ったり削ったり、いろいろやっていったことの1割にも満たない作業時間となるんですけど、今のここまでが多分だいたい 50% の完成度で、その 10% にも満たない時間でやる作業が 50% の完成率を占めるんです。もしかするとそれが画家の作る立体作品なのかもしれませんね。その重要な部分をさらっと終わらせていこうと思います。ナチュラルな木の感じなので、あんまりわざとらしい色を使いたくないんですよね。ちょっと木の色に近いグリーンで目を描いていこうと思います。こんな感じかな。こんな感じに完成しました。ちょっと形のことは考えたんですけど、結構この頭が重くて、こうやって立てた時にちょこんと押すと簡単に倒れてしまうのが欠点です。この前足の方を後ろ足みたいに斜め前に出せば、この重心的なバランスが良くなったんじゃないかと思いますが、見た目のバランスはそんなに悪くないんじゃないかと自分で思っています。この目を入れる前と入れた後では仕上がり感が 50% 違かったんじゃないかと思いますが、ちょっとこの目に白いハイライトを入れた方がさらに良くなるような気がするんですが、これも好みだと思うし、絵を描くことによって仕上げをするっていうのは画家の作る立体作品というよりは私が作る立体作品っていうことなのかもしれませんね。さっきも言ったように画家といってもいろんな人がいるし、立体作品を作る人にもいろいろな人がいるからです。
最近私は自分のことを画家って呼んでるんですけど、以前は自分のことを画家って言い切りたくなくて、なぜなら絵も描くんだけど、それだけじゃなくて立体作品とか、その他の作品とかも作っていきたい、そういう風に思っていたからです。もう20年以上前の話なんですけど、絵も描いて、立体作品も作ってってやってた時に、そんな感じでやりたいことをやっていると、人生がすごく短く感じてくるんですよね。そして思ったのは、両方やるには人生短すぎる。そしてどっちかやるとしたら絵を描くことだなと自分で思いました。立体を作るのも好きなんですけど、全体的に見ると絵を描くことの方が好きなんですよね。多分絵を描くことが7で、立体作品を作るのが3ぐらい、もしかしたら2かもしれない。でもたまにはその 20%、30% っていうところを満足したい、そういう風に思ったりするんです。それで自分のことを画家って呼ぶことなんですが、それはお話しするときに自分が絵を描いてるっていうことをお伝えするために便利なのでそう言ってるんですが、未だになんかそうやって自分を固定したくないなと思っています。なぜなら一つのことをやるだけの人にはなりたくないんですよね。もちろん一つのことだけをやるっていうのは素晴らしいことだと思うんですけど、私の場合は気が向いたら他のこともやりたいんですよね。だから絵を描くにしてもアクリル絵の具を使うことが多いんですけど、それ以外の違う画材も使いたいと思っていろんな画材で描いたり、あとは猫をモチーフにすることが多いんですけど、猫だけをモチーフにする人にもなりたくなくて、っていうのは猫が大好きなんですが、他の絵だって描きたい。そして最近ポップアーティストって自分のことを呼んでるんですが、それは私の作品がある特定の人だけに届けたいとかじゃなくて、ポップアート、大衆的なアートですね。いろんな人に届けたいなっていう思いがあるのと、自分の作風を説明するときに、私の作風はいろいろな要素があるんですけど、何かに枠付けるっていうことをするときに、多くの人になんだか理解していただきたいので、ポップアーティストって言えば、なんとなく多くの人がなんだか想像しやすいかなと思って、そういう呼び方にしているんです。かなり前に本で読んだんですけど、岡本太郎さんが誰かにあなたは絵を描くし、縄文時代の研究をしたり、いろいろなことをしているけど、あなたは画家なんですか？それとも何々なんですか？って聞かれた時に、岡本太郎さんが、私は人間だみたいなことを言ったそうなんですね。もし私が誰かにそういうことを答えると波風が立ちそうなので、そういうふうには言いませんが、自分は何々をする人なんだ、だからこれしかやらないんだ、みたいな風にはなりたくなくて、だから自分で言っといてなんなんですが、画家が作る立体作品とかってなんかにくくっちゃうのもおかしいなって思うんですけど、たまにそういうことを考えると面白いなと思います。でもそれを固定概念にしちゃうとなんか疲れるなと思います。それと私は人間だで思い出したんですけど、私の友人の一人があるネイティブアメリカンの話をしていて、そのネイティブアメリカンの方が人種について語った時に、私は人間だって言ったそうです。そういう考え方も私は好きで、人種だったりとか、職業だったりとか、いろいろな自分のタイトル、そういったことを一切なくして、時には人間っていう種類別も必要なくて、私は私、あなたはあなた、なんか一人一人の個性、それには名前なんかいらなくて、ただその個性っていうだけで素晴らしいんじゃないかと思います。私は2匹の猫と一緒に暮らしてるんですけど、普段は彼らが猫であること、自分が人間であるっていうことも忘れて、なんか同じ生き物だとしか思ってないことが多いです。なんか何の話してるかわかんなくなっちゃったので、そろそろ動画を終わろうと思います。そんなわけで今日はオリーブの木でこんなものを作ってみました。この動画が良かったと思った方はいいねやチャンネル登録、それから動画の感想などもコメントで教えていただけると嬉しいです。最後までご覧いただきありがとうございます。また次回お目にかかりましょう。さよなら。